皆さんこんにちは，Jamieです，歡迎收睇我想講日文。今日咧就想同大家分享下日本選手喺東奧嗰度咧攞咗金牌嘅獎項。咁呢個新聞咧大概係 N5 至 N4 嘅程度可以適合嘅，但係就算未學過日文都好啦，其實咧我哋都可以嘗試去學習一啲詞語啦，或者係理解下日文佢哋嘅結構係點樣。咁所以咧新聞咧就可以好幫助到我哋啦。首先咧我哋就學下一啲單字先，例如奧運、オリンピック、オリンピック。花式溜冰、フィギュアスケート、フィギュアスケート。金牌、金メダル、金メダル。選手、選手、選手。組合、ペア、ペア。咁呢啲詞語咧陣間喺新聞入邊咧都會出現㗎。攞到金牌嘅兩位選手咧，女仔叫做三浦璃來，而男仔咧就叫做木原龍一。咁佢哋呢個組合咧就叫做利來龍，日文咧就係リクリュウ、リクリュウ。咁呢個標題咧就寫住リクリュウフィギュアスケートのペアで金メダル。就係咧今次喺呢個花式溜冰 figure skate 嘅 pair 即係組合啦，一男一女嘅組合入邊咧，佢哋攞咗金牌啊！金メダル、金メダル。ミラノコルティナオリンピックのニュースです。米蘭科爾蒂納オリンピック奧運啦のニュースです的新聞。男性と女性が2人で滑るフィギュアスケートのペアで日本が初めて金メダルを取りました。男性同女性兩個人滑嘅花式溜冰組合咧，攞咗佢嘅第一面嘅金牌。初めて係第一次，咁可能大家都會聽過初めまして初次見面啦。咁呢個咧就係初次嘅意思啦。初めて第一次。攞到金牌，金メダル就係金牌啦。取りました就係取得嘅過去式。男性と女性が2人で滑るフィギュアスケートのペアで日本が初めて金メダルを取りました。下一句、日本の三浦璃来選手と木原龍一選手の2人は名前からリクリュウペアと呼ばれています。呢度咧就講緊佢哋嘅組合名，頭先咪講過，リクリュウ就係佢哋嘅組合名啦。名前係姓名，從佢哋嘅姓名嗰度咧就取咗リク利來呢個字同埋龍呢個字咧就變成佢哋個 pair 嘅稱呼啦，叫做利來龍啦。呼ばれています，被稱呼為前の日のショットプログラムの点は上から5番目でした。前の日就係前一日，跟住呢個字咧就係 short program， ショットプログラム。日本人咧佢哋平時都會將一啲外來嘅詞語變咗做自己嘅詞語啦。因為日文嘅字母係有子音同埋母音嘅，所以你會聽到點解佢哋會將啲英文好似讀得更加長呢？就係因為佢哋多咗一啲嘅母音喺裏面啊。program 就會變咗做プログラム，所以就會同我哋去理解嘅英文係有啲唔同，所以我哋要留意一啲外來語嘅讀法。喺呢個短節目啊 ，short program 嘅分數啦 ，10 就係分數啦。上から從上面，即係從最高啦，從第一開始計落嚟咧，係第5位嘅。5番目でした。佢哋嘅 short program 嗰日咧，就未必係發揮到最好嘅水準，所以當時咧係第5位嘅。日本の時間の18日はフリーです。free 咧就係另一個節目啦，就係自由滑，即係咧更加挑戰高難度嘅，同埋比較多藝術性質喺入邊嘅溜冰項目嚟嘅。2人は男性が女性を
持ち上げる難しいリフトやジャンプなどを成功して、今まで一番高い点を出しました。二人は就講緊尼來龍兩位嘅選手啦。男性が女性を持ち上げる，男仔咧就要將女仔抬起啦。做嘅一啲難しい困難的 lift 即係提起啦，舉起個女仔啦。呀同埋 jump 嘅意思咧，即係 jump 跳躍嘅動作啦。など等等，成功して成功咗，佢哋成功做咗一啲好困難嘅動作。今まで至今為止，一番係最高い最高嘅分數，出しました，出咗最高嘅分數啦。我覺得大家真係要睇下佢哋嘅演出，世界級之中嘅世界級，要睇下佢哋點樣做舉起同埋一啲跳躍嘅動作，非常之精彩。點は5番から1番に上がって金メダルを取りました。頭先咪講過佢哋喺 short program 嗰度只係第5位呢，跟住做埋呢一個自由滑之後呢，佢哋就從第5位5番から1番に上がって就升上咗去第1位啦。金メダルを取りました，就取得咗呢個金牌啦。下一句，三浦選手は自分たちの強さを出すことができましたと話しました。三浦選手就係女性嗰位選手，三浦選手，佢就話しました，佢講咗啲嘢喎，係過去式嚟嘅。講咗啲咩嘢呢？就係自分たち我們啦嘅強さ即係實力，出す就係顯示，出すことができました就係展示咗出嚟。男仔木原選手就講咩呢？木原選手は諦めないで本當に良かったですと涙を見せて話しました。木原選手佢講咗句咧就話諦めないで沒有放棄，本當に真係良かったです真係好好啊。と佢呢度咧唔係直接話と話しました，中間仲加咗一個小句喎，就係涙を見せて，即係咧見到佢流淚啊。即係木原選手咧都非常之感動啊，講話冇放棄到真係太好啦。最後咧我哋就全個新聞去讀一次，睇下可唔可以 pick up 到一啲 keywords 啦，同埋頭先講過嘅一啲句式啦。ミラノコルティナオリンピックのニュースです。男性と女性が2人で滑るフィギュアスケートのペアで日本が初めて金メダルを取りました。日本の三浦璃来選手と木原龍一選手の2人は名前から陸流ペアと呼ばれています。前の日のショートプログラムの点は上から5番目でした。日本の時間の18日はフリーです。2人は男性が女性を持ち上げる難しいリフトやジャンプなどを成功して、今まで一番高い点を出しました。点は5番から1番に上がって金メダルを取りました。三浦選手は自分たちの強さを出すことができましたと話しました。木原選手は諦めないで本當に良かったですと涙を見せて話しました。希望今條片咧都幫到大家啦，係記得 comment、like 同埋 share 俾你嘅朋友，同埋 subscribe 呢個 channel。咁我哋下次再見啦，またね。